正しい1,2,3とか出しますけども、点数ではちょっとね問題があるんじゃないかということで、今日皆さん参加された方は後で説明があると思いますが、自分がこの人と思った番号を書いていただいて、一番多く集まった票が集まった方が優勝、2位3位という商品も出るみたいですね。ですから皆さんに頑張っていただいて、じゃあ今日ね一日楽しく皆さんね、どうかお願いしたいと思います。よろしくどうぞお願いいたします。はい、ありがとうございます。今お話ししましたように、今日は審査員が皆さん全員ということで、どうぞ、今日一票をこう書き留めていただければなと思います。そして景品でありますが、3位まで出まして、その他に参加賞も欲しながら、景品は、亀のこだわしからダイヤモンドということで、どんな景品が出るか、素敵な景品をゲットしてください。前置きが多くなりましたが、1番、2番、3番までお考えの方、恐縮ですが、こちらの方にどうぞ楽屋総連にご出場ください。ここが楽屋でございます。ここが楽屋総連、1番、2番、3番までの方、おそらく皆さんがご指導くださいます。そして1番の方でありますから、1番の方、坂本さんでおっしゃいますけども、先ほどはこのリハーサルで歌ってくださいましたけども、今度は大会ですから力を入れて真心を込めて歌っていただきます。では坂本さんの登場です。坂本、俊之さん、はい、俊之さん、どうぞご登場ください。1番目の歌います。坂本でございます。よろしくお願いいたします。歌は雄一さんのヒット曲であります。歌は心の若い子にも歌うカラオケ第一声、草刈さんのステージです。改めてお会いいたします。どうぞ。あなた人を
I'm not afraid.
さあ、3番は佐藤信友さんの登場です。それでは佐藤さんどうぞ壇上にお待ちくださいまして、歌ってくださいまして、曲は銀色の雨です。上がったわけじゃなくなる、上がったわけじゃなくなる、まずは順調を失礼と言います。そこで言うためにも心を失礼と言います。それは他に誰かもしれません。佐藤信友さんの熱唱は銀色の雨です。タバコの煙がゆらゆらとほどけてお前の顔になる。忘れないでこの胸に頬うずめて泣いていた。あの日のお前の涙のような窓にしとしと4番に
入っています。竹村さん、竹村美佐夫さん、お届けください。そして今の交換6番、7番の方、こちら楽屋袖にご集合ください。では、竹村さんが歌う曲は、そうなんです、これもミリオンセラーと言いましょうね。フランク中井さん、名曲は常に歌い続けると言います。お前と一緒にいる限り、口は言葉に出さないが、感謝の気持ちでこの胸が続くと、泣くのさ、泣けるのさ。タイトル、お前に。そばにいたくなるわけでいい、黙っていてもいいだよ。僕の心は揺れるの、同じ心を進むのさ。お前の他に誰もいない、そばにいてくれるだけでいい。そばにいてくれるだけでいい。泣きたい時も心で泣け、涙は僕の僕だから、同じ喜び知るもの。お前の他に誰もいない、そばにいてくれだけでいい。Thank you.
Thank you.
ご苦労様でした。はい、参加者です。
プログラムの8番を後ほど歌っていただきまして、プログラム9番に入ります。プログラム荒川一郎さん。
で、南美さん、ちょっとマイクの方をお持ちくださって、これからの歌って触れる前に、せっかくですから、ちょっとごめんなさいね、インタビューじゃないんで、お仕事を何でなさったんですか。はい、どうぞ。もう引退していたしました。なんかお仕事の会長職とかなんかでしょ。あ、そうです。で、今日はご存知のように12日は、成人の日、今日は成人式ね、南美さん思い出すでしょ、30年前はい、30年前、そうです。35年前か、今日ね、そう35年前、そういったの記念すべき日にこの歌の発表会が、ね、行われるという、これはもう歴史に残りますからね。そうですね、歴史に残りますね。これからも私の人生の中も歴史に残ります。ですよね。ありがとうございます。さんに今の発見の袖でいろいろ話をお聞きしますが、まあ、そういうのはやめてくれ、やめてくれって、で歌ってくれる曲がやめてくれ。ではお願いします。僕で別れ間際の優しさ、女心には罪だけなのさ。本気で惚れていたよ、最後の一言決めてた。私が心配いらない、一歩に戻るだけ、さよならには慣れているさ、これが初めてじゃないもの。やめとくれ、肩を抱かれりゃ切ないよ、今はぬくもりよ。忘れたいのにさ、本気で吠えていたよ、最後の一言決めてた。思い出の中にはいつでも綺麗でいたいから、泣かせないで早く行きな、後ろ姿は見たくない。
ね。並木さん、熱唱してくださいました。並木さんのお姿は、ね、明日 NHK の朝、ニュースで流れます。来てください、ね。すごいですから、今日は本当にグレーバーの曲から、新春を祝っていただいております。さあ、プログラムでありますが、プログラムは10番に入りまして、高橋恵さんです。はい、どうぞ。あ、高根さん、失礼しました。高橋さん、どうぞ。ステージの、はい。11番だね、ごめんなさい、11番。高根さんも先ほど歌ってくださってましたね。ありがとうございます。あれはもうリハーサルということで、今日のお客様、本当に全て、一流の方、お客様みんな一流の方、なんかステージを見ておりますと、なんか今日は中野サンプラザに来てるような感じの芝居わけではないと、そんな感じがしますね。もうカラオケドームはグレードアップですから、ここにも来て歌うということが、これがステータスになるんですよね。そうですよね。それではせっかくですから、一つだけ皆さんから審査員の方に、審査員の先生、そして、一流のお客さん、一流の審査員さん、何か答えますか、もしよろしかったら、はい、して、いや、何でも、拍手を、ちょっとお願いします。そうです、大変謙虚な方なんですね。では、参りましょう。曲の方は最後の呼び方。なのに私は喜ぶ。聞いてください。最後の夜だから。人目に隠れて忍び合い悲しい恋です。愛してみても知っていました、初めから。いつかは終わりが来ること、フロアの明かりが切なくて涙を隠すラストナイト。そこで引き締めて幸せでした、あなたに会えて。小さなホテル寄り添い歩き方、暮れの浜辺閉じたまる二人、ゆらゆらと二人の思い出また浮かぶ。ラストナイト、もっと抱きしめて忘れないで私の。切ない
くて涙を隠すラストナイト。そっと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 抱きしめて幸せでした。あなたに会えて、皆さんの歌にも寄っていただいております。ありがとうございます。さあ、プログラムでありますが12番に入りまして松本雄二さんで、この松本雄二さんは、この雄二さんは今日ね、まもなく登場してくださっている雄二さんと同じというで、とっても雄二さんの、大ファンでもいらっしゃるという、お仕事は何なさったんですか。大工です。大工さん。まだ大工なんですけど。そうそう。まさか大発じゃないでしょ。大工さんね。大工です。大工さん。また、まあ、検査なさって。スニチケスマンなんて申しますけどね。以上。そうですか。ありがとうございます。今日としてたくさんのオリジナル歌をお持ちでいらっしゃったの。相手今日は北川雄二さんと歌ってくださるんですね。大変謙虚な方じゃない。では、大工さん。では、参りましょう。良い風心です。あなた一人が命を受け、そんな名乗りを抱きしめて、前は待っていてくれた。私の心が届くでしょうか。では、お願いします。あなたが悪いわけじゃない。これ私がいけないの。叶わぬ夢は見ないから、そうだ。Yeah.
あるんですけども、その定義は何がいいんだろうって。先日もマスターとお話したと、その名は大型冷凍庫がいいだろう。いやいや、大型洗濯機がいいだろう。でもその大きいのだったら車に乗らないだろうということで、もっとコンパクトにしまして、定義を決めたそうです。最後に発表がありますので、楽しみですね。ありがとうございます。さあ、それではプログラムでありますが、プログラムは自由に参加にあります。佐藤善一さん、どうぞお答えください。善ちゃん。善ちゃんも今日は中心にやろうという方が、あの、善ちゃんです。どうぞマイクロフォンお待ちします。善ちゃん、お仕事にやってるんですか？はい。え、あ、大工さん。職人さんって大変ね、みんな上手いですね、職人さん、まあ、もちろん歌う方も上手いですけど、職人さんは本当に歌う上手い、歌ね、熱意を込めてる、真心が上手いですね、前ちゃんも、ね、大工さんです、建築事業で、ね、で歌も大変、歌も謙虚なんだから、今日はこういった公の場所で歌ってくださってね、ありがとうございます。では、早速参りましょう。相馬の初めのさん。では、全員さん、頑張っていきましょう。右に左に立て